はい、皆さんこんにちは、デフです。今回は放置少女9月21日アップデート放送やっていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ということで、昨日ですね、ロビーが更新されましたので、まあ、早速見ていきましょう。まずは第8回スキル説明文の調整ということで、より読みやすく理解しやすいスキル説明を提供するため、数回に分けて既存のスキル説明文、主将スキル、副将スキル、スキルヘルプなどの調整を行う予定でございます。まあいつもの、もう第8回なんで、まあいつものスキル説明文の変更ですね。調整は説明文の表記のみとなり、スキル効果の変更は一切ありません。説明文の調整をよりスムーズに行い、皆様の通常プレイへの影響を抑えるように、実装する2週間前に調整詳細を公表し、実装する前日に再びお知らせいたします。調整中のため内容変更の可能性があります。第8回スキル説明文の調整の詳細は送付の画像でご確認ください。画像は7枚ございます。ということで、まあ、この画像を見ていったら、まあ、誰のスキル説明文が変更になるかというところなんですが、まあ、実質なところあれですよね、スキルの効果は一切変わらないので、まあ、ただ読みやすくなるということなんで、まあ、あんまり関係ないかなと、まあ、思ったりしますね。うん、まあ、ただね、この子どんなスキルだっけって思った時に、まあ、見て、まあ、読みやすくなっているっていうのはまあまあいいことなのかなとは思いますが、まあ、基本的に効果がね、まあ、まず変わることがないので、まあ、僕たちはあんまり関係ないような気がします。まあ、運営語みたいな、運営のちょっと難しい日本語みたいなのがもうちゃんと日本語になってくれると嬉しいですね。そして、週間基金、イベント期間内に週間基金を購入すると報酬が獲得可能。原報500と覚醒弾10ですね。で、累積7日間ログインすると毎日報酬を獲得することが可能。合計、原報2100、高級育成弾70、覚醒弾20、副将訓練書のレベル4が ×9 枚となっております。まあこれ課金専用イベントっていう感じですね。まあ新しく、まあ、ログインボーナス、まあ7日間ログインボーナスみたいな感じなのを課金で買うようなイベントとなっております。期間が9月21日火曜日12時から9月27日月曜日23時59分となっております。そしてですね、貢献試合とかでいいのかな、市内を絶えずに振ることで心と体はもっと強くなります。鎮球はそう考えて、晒しかな、晒しをギュッと強く巻いたということで、期間が9月21日火曜日12時から9月27日月曜日23時59分となっておりますよ。ということで、大きい画像出しておきましょう。鎮球がなんと UR1000 になりました。まあ、アバターですね。今日の12時、今回のアップデートで実装となります。なので、まあ、鎮球ね、まあ、意外と多分 UR アバの時代が長かったと思うんですよ。なので、まあ、やっと UR1000 になったかということで、まあ、待ちわびてた人がたくさんいるんじゃないかなと思います。まあ、これはいいですね。うん、これは楽しみにしておきましょう。そして四国の波、暴風雨をもっと激しく、四国の波、長宗壁元親は堂々と胸を張って、海の果てに挑戦すると。期間が9月21日火曜日12時から9月27日月曜日23時59分となっておりますよ。ということで、長宗壁元親、再販となります。で、この右の画像に出ているんですが、確かね、スキルがなんかスキル1がいまいちだった覚えがあるんですよね。まあ範囲攻撃なんで、で、攻撃が命中しなかった、あるいは与えたダメージが敵の HP 上限 20% より低かった場合っていう、このね、条件がちょっときついんですよね。まあ、ただ条件満たせば、まあ、追加で 1200% の物理ダメージを1回与えますよと。で、敵ごとに1回追加攻撃可能なので、まあ、強い敵に当たったりとか、まあ、各レベルがね、各上の人と当たった時にミスってなった時にね、まあ、追加攻撃できますよっていう、まあ、条件が難しいというか、もっと緩和してあげてもいいんじゃないかな。なんならもう無条件で追加で 1200% もつけてあげてもちょうどいいぐらいのバランスになるんじゃないかなとは思いますが、まあ、この条件があることでなかなか難しいですね。まあ、ただ、敵の残り HP が 50% より高い場合はダメージが倍になるっていうね、条件取りやすいところでダメージ倍があるので、まだマシではあるんですけど、ちょっともう MR が出た今ですね、スキル1の範囲攻撃で火力が、ね、微妙っていうのは、まあ、ちょっと今の環境取り残されつつあるかなと。で、しかも、雷害状態に入れる、
一応バフがありますんで、まあ、一応防御が上がってしまうんですよね、これね。防御が上がるのは決して悪いことではないんですが、まあ、今の環境上、やっぱ攻撃が上がったりする方のが絶対いいので、まあ、ちょっと防御が上がってしまうのが残念かなと。で、防御が上がる割には、防御パッシブがなかったりするんで、ちょっとね、チグハグしてる気がしますね。はい、ということで、チョウスカベ元チカが、再販となります。でも僕的にはチョウスカベ元チカ好きなんですけどね。そして文学少女、漫画を読むことで強くなります。文学少女、森蘭丸は、朝のそよ風に身を寄せ、自分磨きの勉強をし始めましたと。ということで、期間が9月21日火曜日12時から9月26日日曜日23時59分となっております。ということで、ちょっと画質荒いですが、森蘭丸の UR アバターですね。まあ、こちら再販やってきますよということです。そして、ラッキースター。ラッキースターイベント再開。しばし、ダッキー、今川義元が一斉に登場。少女たちと一緒に歴史に名を刻め。ということで。期間が9月21日火曜日12時から9月26日日曜日23時59分となっております。ということで。まあ、やっぱ優先されるべきはダッキーかなっていう気はしますね。まあ、UR ダッキーでも、まあ、それなりにね、バフはしっかり、まあ、ターゲットが1名なのがちょっとあれですけど、まあ、でもしっかり使えると思うんで、まあ、ここは攻撃力の調整をしっかりね、エースでしてあげて、ダッキのスキルがかかるようにしてあげたらいいのかなと思います。まあ、ついでしばしになるのかな ?HP 奥義があったような気がするんで、ダッキがまあ最優先っていうところですね。確定だけでも取っておくのは絶対ありです。そして幸運ギフト。1回購入すると元宝50。2時間高速戦闘券 ×1、高級ガチ券 ×1 が7日間毎日もらえます。期間が9月21日火曜日12時から9月27日月曜日23時59分となっていますよと。そして百花美人。今回の限定ガチャに総人が登場。獲得した新章交換券は他の副賞の絆に交換できますよと。ということで、期間が9月21日火曜日12時から9月27日月曜日23時59分となっております。総人の SSR ですね。まあ、やっていきますよと。まあ一応、簡単な奥義には絡んでいるので、まあ持ってないよりかは持っていた方がいいかなと。ただこの前後のね、百花美人に、追加される、キャラクターと合わせてどっち取ろうかなって決めていくのがいいのかなと思います。はい、ということで、今回は、まあなんといっても陳旧がね、UR 戦アバターになりましたよ、ということがまあ、一番のニュースかなと思いますね。まあ、陳旧結構ね、本当に UR アバだった時代が長かったので、まあ、これは嬉しいんじゃないかなと。まあ、結構僕の同盟でも陳旧持っている人とかいるので、UR のね。なので、まあ、これ UR 戦になって嬉しい悲鳴なのか、もしくは元宝が足りなくて悲しい悲鳴なのか、これ絶対どっちか、同盟で上がると思います。はい、ということで、チャンネルの登録、Twitter のフォローなど、ぜひよろしくお願いします。ここまでお送りしたのはデフでした。おつです。